会計内容をご確認ください。お支払い方法を選択してください。決済方法を選択と行いました。レシートとご利用明細をお受け取りください。
してた側だ。あ、本当ですか。沖縄に100人、台湾15人とか。だからその行き先は俺選べなかったんだけど、2日目だけど当時はシンガポールが行きたかったな。いやでもシンガポールからね、ちょっと。でもやっぱね、バスガイドさんとか現地の人にさ、日本人めっちゃ。でもなんか今行ったらもう一回行ったら楽しいんだなって。あれはあれで。